黒目の端っこですね、うん、この絵で言うと黒目のこの端っ こ、はい、鏡見てくださったらすぐ分かるかと思うんですが、うんうんうん、そこからまあ目尻の延長のところにかけて眉山を作るという形になります、はい、黒目のまあ内側の方に変えてしまうと眉山がものすごく寄ってきてしまうので、うん、ものすごい球心型の顔に作ってしまうっていうのがあります。で眉尻ですね、うんうん、目の曲線に平行にっていう形になります、うんはい、これが意外と知らない方がいらっしゃるんですけども、まあ、例えば目がつり目なのに眉尻を垂らしてしまうとものすごくバランスが悪くなってしまったりとか、うんまあ、極端にすごく上がってるつり目の方がいらっしゃらないと思いますので、この、曲線に平行に合わせるとものすごく綺麗に、うん、描けます、はい、で眉頭ですね、はい、でこれも皆さんわからないまんま描かれてしまって、うん、逆に近づけないとダメなのに離している状態であったりとか、うん、そうすると目が離れて見えてしまったりとかっていうのがあるんですけども、うん、これが、小鼻目頭の延長上のところになります。この3番の線のところですね、はい、うん、これですね。そうです、ここに合わせてもらうと、うん、あの眉頭の位置ができます。で、このポイントさえ掴んでおいてもらったら眉のラインが描けるんですね。で、このカーブ、皆さん困ると思うんですけども、はい、このカーブっていうのがこの眉頭とこの、ここの部分ですね、はい、平行になるようにっていうかこうまっすぐになる、はい、ここから下に行かないようにっていう風に描いて いただければ、はい、濃くて太い眉っていうのは垢抜けないお顔に見えてきてしまったりとか、濃くて細い眉、うん、結構こういう方があの多いように感じます、うん、でそういう時は、まあ、キリッと引き締まった顔に見られたりとか、うん、で薄くて太い眉っていうのがさっぱりしたプラス印象であったりとか、うん、で薄くて細い眉っていうのが表情のない顔で不健康っていう感じで、うん、はい、こんな顔で歩いてたってことですね。そうですね、はい、眉のお手入れとかはね結構まめにされてるので、はい、それで描かなければ表情のない顔で不健康という形でやります。形作ってくださいって言ってます、はい、で眉山の眉山からで皆さん描くときにね結構多いんですけど、眉頭から描かれる方非常に多いんですね。眉頭っていうのはこっちですか。そうです、はいはい、眉頭っていうところから描いてしまうと、うん、ものすごく濃くなってしまいます。眉頭に使うものっていうのは、うん、本当にもう残りのお粉とかで結構なので、うん、あんまりそうやって最初から気合を入れてやってしまうと、うん、バランスも取れなくなります。左右対称って皆さんしたい気持ちはあるんだけども、うん、なかなかできないっていうのがあるので、こうやってちゃんと眉山から描いてあげるとバランスが、先に眉山のポイントを取ります、はい、まあ、両方取ってあげるといいと思うので、ちょっと違いも見てもらいたいので片方だけにしますね。眉山から私はこうやって先に形だけを取っていきます。長さありますよね、はい、長さが昔で言ってたら眉が今比べると長さ短くなってるような気がしますよね、うん、はい、現在の眉っていうのが、うん、昔は小鼻からの延長線上というふうな形で言われてたんですけども、うん、今は口角からの延長線上で合わせてあげた方が今時の眉に、うん、はい、近づけます、はい、眉頭か、はい、こちらの方が薄くです。眉尻にかけて広くなってます。そうです。お顔がやっぱりはっきり。はい、うん、そうですね。うん、こっちのこえどっち向き？こうが今眉の。そうです。はい。の感じと反対ですね。この感じなのかな。元気に見えるんですね。眉を描くと。でこのポイントさえ掴んでもらったらもう本当に簡単に描けるので、はい、ポイントは眉山の位置を決定するですね。うん、はい、眉山の位置は、まあ、黒目の外側ですね。はい。外側に位置を作ってあげます。でこのカーブは目の曲線ここに合わせて平行に、でこれは目を開けた状態で鏡を見ていただいて平行になるようにしていただく。でそれで最後にですね、眉頭の位置ですね、小鼻からの延長線、これの内側に入っていかないように、はい、気をつけていただく。でこの高さ、眉尻の高さというか位置ですね、これはもう眉頭からこうまっすぐ横にしてあげて、ここから下には行かないように、はいはい、それではですね、まずパウダーで、はい、はい、
眉山の位置を、はい、お持ちしましょうか。眉山はどうでしたっけ、ここの、はい、黒目の外側ですね、外側ですね、はい、ここら辺ですね。そうです、ここにちょんとするんですか、ちょんとしてもう印だけつけてあります、印だけつけるだけですね、はい、でそれ、はい、そこからもう眉毛に沿ってパウダーを、こっち側ですね、はい、眉毛に沿って、そうです、手に向かって動かして、そうですね、残りのお粉に使えて、はい、はい、そうですね、パウダーで、そうです、ここ毛のないところに、ところを埋めていく、はい、そうです、通りに、はい、眉山から眉尻にかけて、その通りにこう、こんな感じ、そうですね、若干、もう下向けた方が良かったかもしれない、下向けた方が良かった、はい、あ、ちょっと上に、そうですね、はい、はい、で、これがカーブを合わせれると、うん、あのバランスが良くなってきますので、うん、あ、ちょっと上がりすぎたなって時はもうちょっとこう指でサッとやってあげると折ります、おお、はい、はい、私の時間短縮メイクなるほど、はい、はい、わかりました、はい、そうするとカーブもあっていい感じに、寂しいね、うん、こんな感じに、はい、はい、眉を変えていただければと思います、はい、こんな感じになりました、はい、ありがとうございます、はい、綺麗、はい、